人として人と出会い、人として人に迷い、人として人に傷つき、人として人と別れて、それでも人しか愛せない。はい、人造人間19号くんです。今日はね、仕事でハイパーお疲れちゃんなので、ベッドからお届けさせてください。今日お話ししたいことは、僕の友人についてです。僕の人生を変えたっていうか、僕の価値観を変えた友人が今まで3人いました。その3人というのは、小学校からの友達アイ君と、大学に入った時に親友になったアイ君とあれ、アイ君、両方アイ君なのかな。あとは3人目はテニスという共通の趣味から始まった3人目の友達が R 君ですね。で、まず1人目の小学校からの友達アイ君はとても面白かったんですよ。僕はどっちかっていうと、こう、おとなしい性格なので、かつあまりこう喋る気力がない喋りたい、みんなに何かこうギャフンと言わせたいっていう気持ちがない人間なので、すごく明るくて楽しいアイ君にとても笑わせてもらいました。アイ君とてもセンスが良くて、あのモノマネとかも上手いんだけど、当時ね、あの売れていた友坂理恵の真似とかを普通しなくない？普通、友坂理恵の真似しなくない？友坂理恵のカレーの CM かなんかの真似がすごく上手くて、毎日それで笑ってました。口を曲がらせて、お昼寝きますっていうような、シンプルなやつだったんですけど、すごくツボにはまって、いろいろ楽しい学生時代を過ごさせてもらいました。はい。二人目の友達は、ちょっと最後に撮っときたい。ちょっと隠し玉なんで、最後に撮っときたいな。で、三人目の友達。三人目の友達は、今も、よく遊ぶ、二十歳の頃に友達になってから、20年ぐらいもうずっと友達してるんだけども、この間の僕の41歳の誕生日会の YouTube 動画の時も、マリリン・モンローの真似をして笑わせてくれてましたね。すごく愉快な人で、耳がいいんだよね。耳が良くて、すごくこう、モノマネが上手いんだよ。あの、いろんな人のモノマネが上手いですね。僕はモノマネが上手い人が好きなのかな。その三人目の友達の R 君の得意なモノマネは、アムロちゃんのライブの登場シーンですね。と、篠原涼子かな。でも何かにつけて、こう、僕に刺激を与えてくれる、ハッとする存在ですね。どうかこれからも僕のことを楽しい気持ちにさせてください。はい。続いて、そう。二人目の友達。この二人目の友達が結構なくせ者なんですよ。その二人目の友達は、僕が大学1年生の時に放送研究会というのに入っていて、そこで知り合いました。僕も、アイ君も全然放送部に興味がないのに放送部に入るという。で、放送部の人たちとすごく仲が良くなくて、あの二人は浮いた存在でしたね。協調性がなくて、この放送部って結構オタクの人が多いんですよ。オタクの先輩たちの話に全く賛同できなくて、ずっと二人でムスッとしてました。面白くないよねみたいな話ですごく盛り上がっていました。で、そのアイ君との共通点は音楽でしたね。僕がその頃からシンセサイザーを弾いてたんですけど、僕がシンセサイザーを弾いて、アイ君はギターを弾いてって感じで、僕が操作音感があるんで、耳で聞いた CM ソングとか、たった今聞いた CD の曲とかをあのシンセサイザーで弾くと、そのアイ君は感心してくれてましたね。すごいねって言ってくれてました。音楽の面では僕のことを尊敬してくれてたけども、僕のその他の部分についてはすごくバカにしてましたね。なんて言ったらいいんだろうな、あまり人と違うことをしようとしてないところについて、すごく大学生活の4年間なじられてましたね。もっとできんだろうみたいな感じでずっと言われてました。で、そいつはちょっと性格が悪いので、口も悪いし、そのアイ君は性格も口も悪いんだけど、頭が良かった。頭が良くてシステムエンジニアになりました。話の後半で、このアイ君が紆余曲折を経て毎月不労所得10万円を稼ぎ出す人気 YouTuber になるまでを語ります。